浜松市歌は、日本の精霊指定都市の一市である、静岡県浜松市の市歌。以下の新旧2曲が存在する。1921年発表。1971年、制定。作詞、森林太郎。作曲、元織長代。2007年制定。作詞、林望。作曲、伊藤康秀。現在の市はにである。 両曲とも正式な表題は、浜松市歌であるが、便宜的に1を、旧浜松市歌、2を、新浜松市歌と呼称する場合がある。浜松市の初代史家は1921年に、市政10周年を記念して、作成、発表された。王外が作詞を手掛けた経緯は、同じ国で、交友うう関係のあった、過去鶴戸が、浜松の出身であることが大きいと言われている。 戦前戦後を通じ長らく管理上の詩歌として歌われてきたが発表から50年目にあたる1971年7月1日に正式な詩歌とする告示が行われた。王外が作詞を行った自治体歌としては1909年に作られた横浜市歌と双壁をなす存在として有名であったが2005年に天竜市、浜北市など11市町村を 編入合併するにあたり、歌詞の内容がはまた、北園地域と何ら関係がなく、地域全体になじまないとして、また県内の先行事例である、静岡市と清水市の新設合併に際しても、既存の静岡市下と清水市下を廃止して、新市下を制定する方針が確認された経緯などを、踏まえ、合併協議会で廃止が決定、当時の市鹿島合併の前日をもって廃止する、告示がなされた。 なお、中区の鴨のまぶち記念館では、現在も、館内映像で、旧詩歌を紹介している。旧浜松秀太は、詩、曲とも著作権の保護期間を満了し、パブリックドメインになっている。1、2、3、1番の歌詞にある、沖縄とは、鴨のまぶちのことで、作曲者の元織長代は、まぶちの弟子である、元織則長の来孫にあたる。二番は武力を誇示する趣旨のため、 戦後は不適切であるとして、行事での演奏に際して省略されることが多かった。合併協議会で浜松市のほか、合併に加わる全市町村の自治体化を廃止して、新市化を制定する方針が決定されたことを受けて、浜松市の花、木、鳥、歌選定委員会が市民アンケートで新市化にふさわしいイメージやフレーズの意識調査を実施した。 制定にあたっては作詞、作曲とも一般公募を行わずに、アンケートの結果をもとに、専門家への依頼で作成されており、現行の精霊指定都市の歯科としては最も新しい楽曲である。2007年7月1日に開催された浜松市精霊指定都市以降、市政志向96周年記念式の席上で新歯科が発表された。以下は、 浜松市へ編入された市町村の旧自治体歌である。現在は旧浜松市歌と同様にすべて廃止されている。また、春野町、佐久間町、三作坊町は町民温度のみを作成していたが、ここでは割愛する。浜北市の市政宿舎は1963年7月1日に浜北市の市政施行を記念して作成された。ただし、 向上的な主歌としては扱われず、合併競技資料では、主歌なしとされている。旧浜北市に関連する楽曲としては他に、市民温度、浜北温度があり、浜北区となってからも、組温度として継承されている。天竜市民の歌は、1963年に天竜市の市政10周年を記念して制定された。作詞、鈴木喜一、作曲、山田正宏、 旧舞坂町の舞坂町民の歌は1972年3月に制定された。作詞舞坂町民の歌制定委員会補作森菊蔵、作曲山路新一。旧優等町の優等町歌は1969年4月12日に制定された。作詞厚見俊、作曲佐伯一郎。 旧細江町の町歌、伸びゆく町細江は、1979年に制定された。作詞、斉藤義彦、作曲、松井隆彦、編曲、野村俊平。旧稲佐町の稲佐、作詞、杉山恵、作曲、上津善光。旧三日美町では正式な町歌を制定していなかったが、相性化、私の町さんが日が。 町歌に相当する楽曲として演奏されていた。作詞、川崎千鶴子、作曲、鈴木国彦。旧辰山村の村歌、生命は若くは、1976年10月10日に制定された。作詞、山本澄子、作曲、木津文彦。ありがとうございます。